はい、おはようございます。ちょこっとね、私が言葉足らずなところがあったんで、新しくちょっとだけ入れさせてください。ついてない人と付き合っちゃいけないよっていうことなんですけど、当然波動の話をしてるんで、波動のことなんです。でどういうことですかっつうと、私もついてないからって人を避けるということじゃないんです。その人についてるよって言おうよって教えてあげると、大概そういう人ってやるもんなんです。ね、私が言ってるのはついてるって言った方がいいんだよ、ついてないついてないって言ってたって月が来るわけじゃないし、友達が喜ぶわけじゃない、周りの人がねその聞いてて心が和やかになるわけでもないんだと。それより俺ってついてんだよって言った方がいいよ、教えてあげれば本当にもうみんな幸せになりたいんだから、そうだねってやるんです。だから教えることも勇気、相手も聞いてくれるのも勇気なんです。でもずっとそれでも教えても教えても否定的な人、私はいないと思ってます。知らないからやってるんだと思います。でも万が一そういう教えても言い続けるような人がいたとしたら、これは今現在どんなにお金持ちだろうが、どんなに成功してる人だろうが、これは付き合わない方がいいよということなんです。だからあくまでもそれは波動の話なんです。だからうちに集まってくる方も最初はみんな知らないんです。最初にあなた人生ついてると思いますかって言って、そんなこと考えたこともない、そんなのついてるって言ってますかって言ってないです。いません。日韓の人だけです。会うたびについてるねとか言ってるのは日韓人だけです。電車乗っかってもバス乗っかってもそういうこと言ってる人は会ったことないんです。でそれは今までのことはいいんですね。それで言うだけでいいんだよ、言うだけで。よく仏教でも何でもあんまり難しいこと言うと、心が伴わなきゃダメだよとかって言うんです。でも心が伴ったから言ってみようって気になるんです。心が伴ってない人は言う気にもならないんです。だからもう言うだけで素晴らしいんだよ、心がもう変わってるんだよ、心が変わってるからもう言ってるじゃないか。それを口先だけじゃダメだとかなんだとかっていうこと自体が否定的なんです。だから私たちはついてるよ、もう言ったってこと素晴らしいんです。黙ってりゃ1年のうち1回言うか言わないような言葉を1日何十回も言うんです。この言葉が奇跡を起こすんです。月を呼んでくるんですね。ついてないついてないってずっと言ってたら、ある日いいことがあるかというとそういうことはないんです。さらに失敗は大失敗のもとなんです。成功は大成功のもとなんです。でどういうことですかっていうと、俺は失敗したからダメな人間だ、ちっちゃい時こういう失敗があったね、いろいろありますよね。そうするとそのちっちゃい失敗が重なってくると挑戦する意欲がなくなっちゃうんです。で何にも挑戦しない人生って、人生が失敗したんです。それが大失敗なんです。成功とはこれじゃダメだということが分かった。自分は一つ経験したんだ、昨日より一つ時効になったんだ。同じものを成功と捉えるか失敗と捉えるか、それを成功なんだと捉えた人間に成功がやってくるんです。成功したんだ、一ついいことがよく分かったんだ、同じことなんです。それがもっともっと幸せを呼び込むんです。だからついてるね、自分はついてるのよ。何についてんの、今日ね飢えて死んでる人だっているか分かんないのに朝からご飯食べられちゃったのよね、泳げない私が魚食えたからついてるのよ。こういう小さいことに感謝する人間を見た時、人はこいつは大物だなと思うんですよ。本当にそういうもんなんです。この人には勝てない、自分より些細なことにこんなに感激し、こんだけ感性の問題なんです。人が気づかないようなことを気づいて感謝してる人間、この人すごいな。ちょっとここは和美社長のところで撮らせてもらってるんだけど、和美社長がだんだん究極に達してきた。今日はついてる、なぜかというと目が開いた、目の開かない人って一日何人か、相当いるんですよ。自分は目が開いたんです。せっかく開いた目で楽しいものを見、綺麗なものを見ね、目が開いて喋れた時に綺麗な言葉を喋る。でついてるねってお互い言い合えた時、波動も周りが良くなる。さっきのついてない人と付き合っちゃいけないよっていうのは精神的な話なんです、ね、今までどんなについてなくても知らなかったんです。今からついてるねって言い出した人はついてる人の仲間なんです。わかりますか。で言葉の話をしてたんです。
なんか非常にもう説明がところどころ抜いちゃって私もいろいろ注意される。気がついたことはどんどん注意してください。私大社長は完璧ですねと、完璧なわけがないんです。私は10人の弟子がいるって言って、いつも数えると9人しかいないじゃないですかって言うんですけど、10番目の弟子は私です。私は、決して、人の知ってることを少し話してる。で知らないことも相当多いです。でみんなで勉強し合っていこうよっていう集まりなんです。だから私も弟子です。でみんなが師匠だと思ってる。だから、気がついたことを教えてくれる。そうするとすぐ頭を下げて謝りのビデオを入れる。これからはこういうことがないようにこれも織り込みながら、一つの成功と捉えて頑張ります。ありがとうございました。ついてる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 
てるつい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 てる
るついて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 る